それでは時間になりましたので、清水川さんをディスコードの拍手でお迎えください。お願いします。はい。では、発表を始めさせていただきます。よろしくお願いします。たくさんの発信ありがとうございます。はい、では、ウェブアプリを並行開発する際のマイグレーション戦略ということで、発表させていただきます。ところで、このディスコードのここはどうやって消すんですかね。めちゃくちゃ鳴ってる気がする。まあいいな。はい、進めます。あ、はい。はい、まず自己紹介です。清水川です。B プラウド取締役相手アーキテクトです。B プラウドは受託開発とか、自社サービスとか、Python 研修などを行っている会社です。先日トレーサリーという3つ目のサービスを、ベータリリース、オープンベータリリースさせていただきました。あとは、一般社団法人 PyConJP アソシエーション会計理事をやっております。PyConJP の、エンジンイベント、これですね。今日の PyConJP ですけども、の見守りであるとか、Python ブートキャンプの主催などを行っております。この後、私も17時からの、一般社団法人の公開ミーティングの方で参加させていただく予定です。あとは Sphinx、オープンソースのドキュメンテーションツール Sphinx のコミッターですが、現在休業中です。よろしくお願いします。執筆翻訳した書籍ですが、数えてみると10冊目ということで、先日エキスパート Python プログラミング改訂3版の、リリースが2021年7月30日に行われました。今もう10月ですので、3ヶ月弱前ぐらいですかね。はい。ということで、どうぞよろしくお願いします。このトークで紹介することは、ウェブアプリの開発中に起こるマイグレーションの競合を避けるにはどうすればよいか、複数のブランチの同じテーブルのカラムを追加して使いたい場合、スキーマの変更が競合する場合、ブランチのマーチに、競合してしまって解決に苦労することがあります。ということで、このトークでは実際の開発現場で発生したいくつかの事例をもとに、トラブルを避けるためのブランチ運用とリリース戦略について紹介していきます。はい、アジェンダ。こんな感じで説明していきます。マイグレーションってそもそも何、どんなトラブルがあったの、どんな競合パターンがあるの、スキーマ変更の先行リリースって何、新規スキーマの変更運用。で、最後まとめ、参考資料ということで、紹介していきたいと思います。まずは、データベースのマイグレーション機能。このセッション自体は、入門セッションではないんですけれども、一応、この辺から押さえていきたいと思います。駆け足マークつけてあります。ウェブアプリとデータベースの関係。ほとんどのウェブアプリ背後にデータベースがあります。いけてる EC サイトがあっても、インターネット越しに裏にはどっかのサーバーがあって、ウェブアプリがあってデータベースがある。データ保存するに必ずデータベースが必要になります。で、SQL によるスキーマ定義の変更というのをデータ格納するためには行う必要があります。SQL、ストラクチャードクエリランゲージですが、そういう文法の言語を使って DDL、データディフィニションランゲージって呼ばれるサブセットを使って、クリエイトとかドロップとかオルターとかですね、っていうもので、データベースの定義をします。こんな下にあるような例です。で、まあ、私も難しくて SQL 何言語だこれみたいな感じで全然一貫性もないしよくわからんみたいな感じで覚えるのだけ苦手だったんですけども、まあ、ウェブ開発者になってだいぶ後になってから覚えました。ジャンゴ ORM による作成変更。これは SQL ではなくてジャンゴの ORM を使ってテーブルの定義、モデルの定義って呼ばれるものを行って、そこにデータを格納できるようにするという書き方です。で Python ならまあなんとか読めるよというところで、さらに、こんなコマンドを実行すると、データベースにテーブルが作成されるし、なんか SQL 知らなくても大丈夫なんじゃねみたいな気持ちでやっていた感じです。で、ORM とマイグレーションなんですけども、Python でテーブル定義を書けるだけでなくて、Python で書いたモデルを変更すれば DB も変更できるし、他の人が変更した内容もコマンド一つ、さっきのマイグレート、コマンドですね。で、反映できるし、データベースの種類、Postgre なのか MySQL なのか SQLite なのか、オラクルなのか、オラクルはどうなのか、まあいいや。はい。みたいな感じで気にしなくても使うことができます。で、どんな SQL が実行されているのかも当然確認することもできるなどなど、ウェブアプリの改正になくてはならない DB 起点管理機能になります。これが、ORM でモデルを定義することということと、マイグレーション管理機能になります。ちょっとベースを Django で紹介していますけれども、SQL アルケミーの場合は Alembic っていうライブラリがあって、それでマイグレーション管理ができます。はい、マイグレーションの種類。先ほど DDL って言いましたが、それを、実行するのをスキーママイグレーションって呼びます。テーブル構造を変更する DDL を発行します。今、マイグレーションの例としては、こんな感じでテーブルにカラムが増える場合ですね。で、データマイグレーション。
カラム増やしただけだと、ヌルー値が入っているだけなので、データマイグレーションをしましょうということで、データモディフィケーションランゲージと呼ばれる、まあ、アップデート文とかですね、SQL、セレクトとかアップデートとかを使って、このように年齢をはめていきます。まあ、こんな感じで、スキーマ変更をした後にデータ変更を行うことで、セットで使うことが多いのがデータマイグレーションです。はい。ということで、マイグレーションの基本なんですけども、これはさらっと、マイグレーションファイル、一つのマイグレーションの中にスキーママイグレーションとデータベース、データマイグレーションを入れることもできるんですが、これは分けた方がいいです。で、マイグレーションはロールバックも実装した方がいいです。この話だけでも結構さ長くなるので、興味のある方は、実装プログラマーの Django ORM との付き合い方というところを読んでもらえればと思うんですが、抜粋版をウェブで公開してますので、ちょっと検索してみてもらえればと思います。はい。で、実際の開発現場で発生したトラブル事例です。事例1、開発中にスキーマ変更が競合します。まあ、あるあるなんですけども、並行開発してるときにテーブル追加とか変更が各ブランチで行われたりします。ブランチ A で絡みのデータの型を変更して、ブランチ B で削除するとかですね。まあ、この順番で実行されると、データ型を変更しただけのつもりの絡みが消えててびっくりみたいな、後でマージしたことも起こるんですけど、まあ、だいたいテスト書いてるんで、それは気づくんですが、次のパターン、競合2では、それぞれの各ブランチで同じテーブルを作成していて、それぞれスキーマが微妙に違っているみたいな、ロールズだったり、ロールだったり、なんかディスクリプションがついてたりとか、言ったことが起きたりします。コミュニケーションの問題なのかというと、そんなわけでもなく、これはどうしたらいいんだろうな、みたいな感じの問題なんですけども、まあ、こういうこともあります。あとは、意図的な競合。これでブランチ開発してて、このテーブルこっちでもう作ってるよ、みたいな気づいたときにどうするか。じゃあ、とりあえずコピーして入れちゃいましょうみたいな感じで、両方のブランチ、同じテーブルのモデル定義のコピーを入れて、まあ、どっちでも使えるようにしちゃうっていう、とりあえず対策みたいな感じで、意図的に競合するのは分かってるけども、やっちゃうみたいなこともあります。事例に、マイグレーションエラー、本番環境には予想外のデータがあります。データマイグレーションをやるときに、フォーリンキーの先がないとか、パスが指すファイルがない、S3 のパスとか入ってることあるんですけども、そういうのがないとか。検証環境ではさらに開発中のバージョンで生成された不整合のデータとかもあり得るので、中途半端なデータがあって、データマイグレーションがうまくいかないとかいうことはあります。で、開発環境、手元の開発環境なんかはさらに試行錯誤の塊なので、いらないテーブルが残ってたりとか、テーブル名が微妙に違っているとか、みたいなことはよくあります。はい。で、事例3、マイグレーションのエラーからの二次災害です。この辺からちょっと重いですけども、先ほどロールバックは実装しましょうみたいにチラッとだけ言いましたけど、ロールバック実装してなくて、リリース後にエラーが起きたんでロールバックしましょうって言った時にロールバックする手順がないので泣きながらやるとか、あとは一つのマイグレーションファイルの中でいろいろ変えすぎていて、マイグレーションってこれ Django にしろ RMX にしろ同じなんですけど、マイグレーションファイル単位で1、マイグレーションというセットになっているので、それを何度かやったり戻したりとかできるんですけど、その途中で失敗したものは戻せたり戻せなかったりいろいろだったりします。なので途中で失敗した場合にマイグレーションの前提になるテーブル状態が不一致を起こすと、再実行して適用することもロールバックもできなくなるっていう二次災害が発生したりします。ということで、手動でこういった時にどうするかというと、手動でデータやスキーマを元に戻すことになるみたいなことがあります。まあ、私が経験したのは検証環境でしたけども、結構大量のデータがあって、まあ、どうなってんだこれみたいな感じで泣きながらやりましたが、本番じゃなくてよかったねっていうぐらいの話でした。次いきます。事例4。長時間のマイグレーション。原因は本番環境のデータ件数が大きすぎる場合なんですけども、カラム追加に時間がかかります。凝縮 ODB では列追加行数に比例するので、フォルダテーブルを実行するとなんか、コンソールから返ってこないとか、まあ、マイグレーションファイルで実行してる場合は、コマンドが無応答になっているように見えるみたいな感じで、ずっと時間だけが経過していく。どのぐらいの件数なのかというと、例えば1分のマイグレーションというものだとしても、データ量的に1分で終わるマイグレーションとしても、例えばマルチテナント、複数のテナントが一緒に入っているサービスとかだと、600テナントあれば、それだけで1分 ×600 なので、600分、60分 ×10 で10時間ですね。はい、10時間返ってきませんみたいなことになったりします。で、結果に、データマイグレーションに時間がかかる。
スキーママイグレーションができました。その後データマイグレーションを入れますって言ったときに、ものすごい件数のデータが入ってた場合に、行ごとの処理は行数に人で比例するので、例えば1時間の保守時間でリリースしますとか言ったときに、軽々とその時間をオーバーしていくと。まあ、やれることとしては、とりあえず進捗状況を読み出すっていう、マイグレーション処理中にちゃんとログ出しましょうって話なんですけども、内部では Postgre の場合、行の更新で行数分のインサート、デリート、インデクシングが行われたりとか、いうことが起きていたりするので、まあ、結構ディスクもメモリも食いますみたいな感じのことが裏で行われたりしている。はい、事例5、スキーマ変更が多システムに影響。システム内では完結してるんですけど、例えばユーザーズアドレスからアドレスイズロケーションにデータを移動しました。こんな感じです。住所を直接ユーザー持ってたのが、ユーザーに1対 N で持たせたくなったのでテーブル変えましたって言ったときに、出荷システムが実はユーザーを見てて、それで参照エラーになるよね、どうするみたいな感じで、まあ、当然このぐらいの規模になってくると、他のシステムと連携してタイミング合わせるとか、いろいろ相談はしてるんですけども、リリースタイミング合わせると結構大変なんですね。なんかそのリリース、向こう待ちのためにこっちはちょっと実装準備のまんま、なんか行動をフリーズしたまんま、なんか新しいのリリースできるとか、まあ、リリース順番変えるとかも大変だし、こういうのって多システム、多チームの場合には当たり前に発生していきます。はい、ということで、いろんな事例見てきましたけども、じゃあ避けられないよ、今日そういうスキーマ変更の競合パターン、最初に紹介しましたけど、それは避けられないのかというところを見ていきたいと思います。まずは、競合はいつ発生するのかということで、一人でも競合はします。いつ競合するかというと、ブランチ作成したときですね。近代的な開発ではブランチ、Git を使ってブランチ作って開発するっていうのは当たり前のことになっていて、一人開発で1ブランチなんでって言ってる間はまあ大丈夫なんですけども、実装している途中でちょっと別の機能をささっとリリースしたくなりましたみたいな感じで、作っちゃった場合にそこで競合の原因になったりしていきます。で、大抵はこのぐらいだ、一人だったら2並列程度なんでなんとかなるんですけども、まあまあ一人なら、大丈夫とも言い切れないということですかね。で、複数人チームでは、常に競合していきます。ブランチ作成したら、まあ、競合しますっていうぐらい競合します。各ブランチでスキーマを変更して、型を変えて、削除してみたいな、さっきちょっとちらっと紹介しましたけど、こういうことが起きると、まあ、スキーマ変更のマイグレーションのマージ機能っていうのはあるんですけど、論理的にマージできても、物理的っていうのかな。ジャンゴ的にはマージがちゃんとうまく、スキーマ変更のマージがちゃんとうまくいっても、それリリースちゃダメでしょみたいな。なんかせっかく使うつもりで型変更したのに削除してどうすんねんみたいな形になったりするので、こういうのはちゃんと追っかける必要があったりします。追っかける必要があるんですけども、ブランチのマージ位置に競合っていうのを事前に分かるかというと、多くの機能が変更開発されていると事前に把握しきれないとか、で、多くのとか、事前にとかどのぐらいっていうと、1週間ぐらい経つとも、だいぶなんか大変な状況になっていることがあったりします。まあ、なので、開発期間が長い1週間、長くないじゃんみたいな感じですけども、実際には1週間4並列で開発してると大変なことになってたりっていうのは裏で起きたりします。で、次、受け入れ待ち行列問題。ブランチで並行開発すると各機能に依存関係がないです。なので、普通に考えると、機能、シンプルな機能単位で受け入れをしてもらって、それが大丈夫だったらリリースしましょうっていう感じになりたいです。なりたいんですけども、受け入れ確認の環境が大体一つだったりするんですね。で、複数システムが絡んだりとか、インフラチームが絡んだりすると、環境をじゃあ機能数分作ってくれっていうのは無理な話なので、受け入れ環境は大体一つしかない。で、確認待ちのために機能 ABC でやって、機能 B の修正版、機能 A の修正版とか、で、どんどん溜まっていくわけなんですけども、で、会社的には、じゃあ、機能 C のリリースするので、1時間ぐらいしたら受け入れ確認お願いしますって感じで話をして、じゃあ、続き明日見ますね、もう出かけちゃうんで、みたいな感じで、なんか、受け入れ待ち行列が一向に解消されないみたいなことが起きてくるので、どうしても、機能 ABC まとめて確認したいですって話が出てきます。そこで、受け入れブランチっていうのを作って、こんな絵ですね。ブランチ、機能 ABC の開発からそれぞれ受け入れブランチに、ライトブルーのところにマージしていって、そこで受け入れ確認を行うっていうやり方です。
で、こんな感じのアクセプタンスブランチにマージをかけていって、見るわけですけども、当然、競合は発生するので、モデル変更の競合が発生するので、そのアクセプタンスブランチ上でマージ修正を行ったりします。で、機能の修正がフィードバックもらって発生したら、当然、開発のメインの、主のブランチでやり直して、またアクセプタンスにマージをかけるとか、いうことを行っているわけですけども、なんか、機能 B の実装の修正で、機能 C の DB 操作にエラーが起きるみたいな影響ができたときに、どっちのブランチで直そうか、それぞれ単体だと問題ないんだけど、とりあえず受け入れブランチ上で直すかみたいな話になったりします。で、DB マイグレーションでエラーが起きて、追跡に1日かかってみたいなことが毎週起きると、もう辛いわ、みたいな。受け入れブランチ捨てたいわ、みたいな感じの話になってきます。はい、ということで受け入れブランチは、避けられないんですが、競合の創出になります。ということで、競合をそもそも競合を起きないように解決したいですということで、スキーマ変更の先行リリースということを行ったりします。スキーマ変更の先行、マージをします。スキーマ変更が発生したら、メインから専用ブランチを作成して変更して、先行してメインにマージします。どういうことかというと、開発ブランチ、ライトブルーのところから機能が1個できたら、まあ当然マージしますと。機能2が作成されている途中で、あ、モデル変更が必要だなと思ったら、メインからブランチ切り直して、デベロップじゃないです。メインからです。メインから切り直して、メインにマージかけます。それをデベロップにマージして、それをフィーチャー2に持ってきて、やっとこれでモデル1の変更が使えるねっていう感じで使っていきます。これをやると、モデル1の変更が、フィーチャー1でもフィーチャー2でもデベロップでも使える状況に早期になるので、後でマージしたときに競合ってことが起きません。アクセプタンスブランチでも同様です。で、メインブランチにマージしたスキーマ変更はリリースされます。リリースされるので、スキーマ変更を溜め込まずに済む。まあ、結局メインに溜まってて、リリースのときいっぺんにガーッと出ていったら、それはそれで怖いんですが、リリースされる方が安心っていう考え方ですね。で、リリース時のコスト、リスクを分散させることができます。デメリットとしては、ちょっとした文言修正のリリースをしようと思ったら、実はメインブランチにスキーマ変更も入ってて、あ、リリースされたっていう、実際に経験したんですけども、文言変更をリリースかけたら、DB マイグレーションが始まって待たされた。びっくりみたいな感じのことが起きます。で、課題。データ移動を伴うスキーマ変更。絡む追加程度だったら先行リリースの影響はほぼありません。データ変更を伴うスキーマ変更は事故が起きやすいです。データマイグレーションで問題が起きる場合に備えて、リリース手順やロールバック手順を用意しておきます。でこれは先行リリースとかに関係なく、データ移動を伴うスキーマ変更は常にこの問題が伴うわけなんですけども、先行リリースに挑戦すると、先行リリースって機能のリリースではないので、なんか問題があったらロールバックしましょうって当然起きるわけですね。で、ということは、ロールバックの可能性は先行リリースした分だけ多く発生するというふうに考えて、その前提で動いておく必要があります。なので、さっきの文言変更でリリースしたら DB マイグレーションでエラーが起きましたとか、まあ、泣くに泣けないわけですけども、まあ、そういった時にも戻す手順というのはしっかり持っておくということが必要です。ということで、データ移動を伴うスキーマ変更をどうリリースするかというところの話に移っていきます。データ移動を伴うマイグレーション。例えば、ユーザーアドレスをアドレスイズテーブルに移動しましょうって言ったときに、スキーマ変更、アドレステーブルを追加します。データ変更で、アドレステーブルのロケーションのところ、まあ、この場合は行全部ですね、ユーザーのアドレスのデータを引っ越します。で、ドロップアドレスで、ドロップユーザーテーブルのアドレスで、いらなくなったカラムを落とします。これで、アプリはリードライトとも新アドレスイズテーブルを見ます。ということで、こんな風にマイグレーションを書いてガッとリリースするってことはあるかなと思います。はい。で、リリースすると思うんですが、ここで問題になるのはロールバックの手順を考えたりするときに問題が気づくことになるんですけども、例えばリリース後に致命的なバグが起きました。今すぐリリースの前に状態に戻してくださいってなったときに、じゃあ、ユーザーのアドレスイズテーブルにアドレスカラムを戻して、あれ、塗る許可だっけ、うん、とりあえず塗る許可でいいよとか、みたいな感じで、塗る不許可に戻せないので、感じで足して、で、データ戻さなきゃって言った時に、あ、なんかアドレスイズにもう、なんか清水川さん、秋田県と東京都両方でアドレス入れちゃってるんだけど、どうすんのこれ、
どうしようみたいな感じに戻すのが、データマイグレーションを戻せないとか、じゃあ最後、アドレスイズテーブルドロップしますと、ドーンと殺したときに、清水川さんのアドレスはヌルのまんま終わりましたみたいな感じで、戻せませんっていうこともあったりします。ということで、多重度の変更、データ形式の変更があると逆データマイグレーションが不可能な場合もあります。ということで、新旧スキーマの変更運用をどう安全にしていくかという話にまた今度移っていきます。新旧スキーマの変更運用を安全にするためには、まずスキーマ変更、先ほどとほぼ一緒なんですが、コードのところでリリースをまず2回に分けるんですね。で、リリースを2回に分けて、1回、このユーザー、アドレスユーズテーブル作ってデータを持たせた上で、両方の旧テーブルと新テーブル両方にデータを書き込みを行うようにして維持しておきます。で、もしこの状態で、アドレス、なんか、戻さなきゃってなった時に、ロールバックしますって言った時には、アドレスユーズテーブルを落とすだけで、基本的には、スキーマ1のロール、ユーザーズのロールバックは不要になっています。で、データが複数入ってた場合どうするの問題は、両方に書き込みを行うって仕様を考えた時点で解決しているので、アドレスイズテーブルを落として大丈夫っていう前提のもと落とします。これで、データベース上、データマイグレーションの逆データマイグレーションはいらないっていう状態でロールバックすることができました。はい。で、こんな感じで新規両方のカラムを持たせて運用するわけですけども、メリットとしては、ロールバックが必要でも逆データマイグレーションが不要。切り替え漏れがあっても致命的なエラーにならない。なぜなら元のテーブルにまだちゃんと書いてるからですね。で、安定動作を数週間確認してから旧カラムを削除。今回は旧テーブルカラム確認だ。で、削除です。で、外部システム連携の移行期間を持てます。両方に書いてますので、複類法を参照してても、じゃあ、なんだっけ。発送の方のシステムの方でアドレス参照全部切り替わったら、じゃあドロップしますねっていうリリースができます。で、メリットとしてはこの期間中ずっと新旧のコードを二重メンテする必要があります。はい。というところが、変更運用のポイント1でした。ですが、課題があります。リリース1回目で、新カラム追加、今回はアドレスイズテーブルでしたが、追加しました。アプリは新旧両方にデータ確認し、新カラムを参照しました。そのためには、データマイグレーションが必要で、マイグレーションエラーの可能性がまだあります。また、マイグレーションに数時間以上かかる可能性もまだ残っています。そして、リリース2、旧カラムへのデータ、格納コードを削除ということを、安定したらやるわけですけども、旧カラム参照が残っているとシステムエラーが発生する可能性があります。はい。ということで、トラブル事例でちょっと紹介した伏線がまだ回収できてないので、もうちょっと進んでいきたいと思います。はい。北原さんとスラックじゃないな、ツイッターでチャットやってたときに、こういう話があったので、これそのままちょっと資料に持ってこさせていただきました。北原さん、サーゴさんの例では、新カラムを追加リリースして、新旧両方を突っ込むアプリを別途またリリースして、まだ旧カラムを参照していて、必要であればデータマイグレーション実施、新カラムを参照アプリをリリース、旧カラムデータを突っ込むアプリをリリース、しばらくしてから旧カラムを削除リリースと6ステップがあります。ちょっと、もうちょっと詳しく見ていきたいと思います。新カラム追加リリース。カラム追加だけでコード変えてないので、当然影響がありません。新旧両方突っ込むアプリをリリースで、参照は旧カラムなので、新しいカラムにデータを書くだけで、参照は全部古い方なので、新しいカラムまた参照するので、当然影響がありません。で、リリース3、必要であればデータマイグレーションを実行します。これは、新カラムを誰もまだ参照してないので、リリース時間外に行っても大丈夫です。で、新カラム参照アプリをリリースします。ここまで来てやっと切り替えですね。参照の切り替えを行いますが、もし不具合があっても、これまで、旧カラムへの書き込みずっとやって参照してきてた、安定しているものというのは分かっているので、リリース3に戻すことは簡単に行います。データベースマイグレーションも必要ありません。アプリだけです。で、旧カラムにデータを突っ込まないリリース後は、アプリが旧カラムへの書き込みをやめます。ここで、旧カラム参照しているシステムがあった、残ってたとしても、新しいデータないんだけどみたいな感じに気づくことができる。まあ、システムのカラムがなくなったという事故よりは全然まだ安心みたいな感じですかね。で、それで数ヶ月だって何もないならば何も問題ないでしょって言って旧からも削除します。はい、もうちょっと詳しく細かく絵をつけて見ていきたいと思います。はい、リリース1、アドレステーブルを追加しました。
リードライトはまだ前の方を見てます。リリース2、新旧両方に突っ込むアプリをリリースします。新データだけが新しいテーブルに書き込まれていて、既存の旧データは別に何もしてないので、新テーブルには入っていません。この状態で参照は古い方です。次、リリース3、データマイグレーション。あ、これ、書き換えて間違ってますね。データマイグレーションを行います。データマイグレーションをするので、古いデータ、123の ID のものが入ってきます。ここでもまだ参照は古い方を見てます。これは時間外に行っても、リリース時間外に行っても何の問題もありません。で、リリース4、ここまで来て、新からの参照アプリをリリースします。で、ここで不具合があっても1個前に戻すことができます。ここでリード、ユーザーズを見てたのが、アドレスズを見るようになるということですね。はい。ということで、ここでの大きい、解決した課題は、データマイグレーションを時間外に行っていいというところです。まあまあ、時間がかかってものんびりやることができます。はい。で、新旧スキーマの並行運用のリリース後、旧カラムにデータをつかまないアプリをリリースします。ここで旧カラム、ユーザーズのアドレステーブルにはデータが入ってこなくなるわけですけれども、まあ、ここで何か問題があれば、大体は外部システムだと思いますけれども、消えていきます。検出することができます。で、しばらく経って何もなければ、旧カラム削除リリースをしましょうということで、いらないテーブルのカラム等を消していくということをやります。数ヶ月待つんですけども、数ヶ月何もないなら問題ないでしょうということが言えるわけですね。はい。ということで、外部システムの何もかも含めて全部解決できましたというのが、この運用方法でした。最後、スキーマ変更の先行リリースでびっくりっていう話がありましたけれども、それの伏線を回収したいと思います。リリースに何が含まれるか、どうやって伝えるかっていうところです。チェンジログを書きましょうって話なんですけども、チェンジログ導入前には、チェンジログ、今日の本番リリース1行バグ修正だけだから、すぐ終わるなみたいな感じで、何がリリースされるか、ちょっとわからんみたいな状態で作業することがありました。で、でもそれだと怖いので、マスターに何がマージされているか、メインって書きたかった。メインに何がマージされているかを、知る調査とかしながらやるわけですけども、まあ、結局前回のリリースのタグと差分を取ったりするとすごい差分があって、なんかマイグレーションが入ってて、で、リリースしてみたいな感じで、ドキドキしながらやって失敗するともう目も当てられないみたいな感じですけども、リリース担当者がスキーマ変更に気づかないと事故の原因になったりします。じゃあ、チェンジログ書きましょうということで、簡単な方法としては、changelog.rest ファイル、まあ、MD でもいいんですけど、ね、次のリリース機能とか、リリースのための手順なんかを書いていきます。で、これいつ書くかっていうと、ブランチ、トピックブランチ作って、その開発をしているところで、書いていくわけですけれども、実際には、そういうことをやると、マージするときに必ず競合するんですね。で、競合するファイルを書くのって結構デメリットなので、なんかやりたくないなって気持ちになって、やりたくないなってなると、だいたい書き忘れるみたいな感じのことが運用上起きたりします。で、それじゃ良くないので、タンクライヤーを導入しました。タンクライヤーは、チェンジログファイル以下に、ディレクトリ以下に、チケット番号とマイグレーションドレストみたいな感じのファイルを、こんなバグフィックスとかトリビアとか、拡張子のファイルを置いて、チェンジログの断片を書いていきます。で、このチェンジログディレクトリを見ると、今はこのディレクトリにこういったチケットが入ってるから、つまりこれがリリースされますねってことが分かるんですね。で、マイグレーションファイルにはリリースの概要とかも書いてある。マイグレーション何が結果も書いてあるので読めば分かる。で、リリース時にはタンクライアーコマンドを使ってチェンジログ以下の断片をチェンジログレストに統合して、チェンジログファイカーは空っぽになります。ので、リリースをするとこのディレクトリが空っぽになるっていうことを繰り返して、いくわけですね。で、今日リリースした内容はチェンジログレストを見ると分かるようになっています。はい。ということで、使い方についてはちょっとリンク先、興味ある方は見てみてください。はい。実際の案件のチェンジログファイルです。こんな感じで拡張子のファイルがあって、これが実際にリリースされると、マイグレーションとして、なんかカスタマーナンバー追加したとか。まあ、このリンク先は、タンクライアーの設定でちょっとパスを書いてあるので、URL 書いてあるので、チケットのリンクに飛んでいっています。で、バグ修正、DB に得意先のデータを取る場合、まあ、こんな、何がリリースされるか分かるようになっている。というところですね。はい。
ということで、最後まとめに入りたいと思います。スキマ変更の先行リリースを検討しましょう。開発、開発でマイグレーション時刻に陥らないために、ぜひ検討してみてください。で新旧スキマの変更運用は期間を持たせましょう。で安全にリリースするためなので、まあ、ちょっと辛い作業ですけれども、事故るよりいいということで、やった方がいいでしょうね。で移行期間を設けるので、外部システムとのやり取りもスムーズになります。で最後、リリース内容を共有しましょうということで、リリース作業者にスキマ変更があることをしっかり伝えましょう。安全にリリースする手順をしっかり伝えましょうというところです。はい。参考資料をいくつかまとめさせていただきました。興味ある方はリンク先に見てみてください。ということで、発表は以上になります。デビューいただいた B プラドメンバーの皆さん、特にあと、ネタを提供していただいたサーボさん、北原さん、ありがとうございました。また皆さん参加して聞いていただいてありがとうございます。以上になります。はい、時間になりましたので清水川さんのトークを終了します。発表ありがとうございました。参加者の方はディスコードで発表者に大きな拍手をお願いします。質問がある方、また直接お話を聞きたい方はディスコードの Ask the Speaker のトラックチャンネルに移動してください。 Ask the Speaker のトラックはパイコン JP アンダーバー4です。スポンサーによるスペシャルブースがありますので、そちらもぜひ訪れてみてください。チケットを購入した上で参加していただいている皆さんはスポンサーブースのスタンプラリーにもご参加いただけます。応募いただくと豪華景品の抽選に参加できるほか、参加者をもご用意していますので、ぜひご参加ください。